我が命に従いその姿を現せ。癒しの力よ。この魔物がこれに耐えられるか。食らえ。うわっくそ。
怒れる大地の槍よ、力が
その人だがラングリッサを置いて立ち去るが。それはでお前ら帝国にほう、こちらこそどうしても欲しければエルウィンよ。そうだな。